金曜日18時になりました。こんばんは、西陣ワンエイティです。今日はですね、大好評企画タンス着物レスキューです。イエーイ。そしてですね、今日も素敵な視聴者様ゲストをお迎えしております。はじめまして、菅原優と申します。よろしくお願いします。今日また素敵なね、お召し物、亀甲の柄でね。そうですね、ちょっとレトロな感じなんですけど、ね、さらにこの帯が、はい、これはですね、もともと8寸の黄緑色のかなり派手な帯だったんですけども、ちょっともう40代になって派手で締められないなと思って、洋裁が好きで使ってない生地がちょうど3メーターぐらい余ってたんですね。で、仕立てな作り替えて、でもね、1時間前ぐらいからもうお会いしてお話ししてたんですけど、この正面ではなくて横でお話ししてると、こう太鼓の中のその黄緑の生地が見えるんですよね。いいですね、うん、ね、これがすごくモダンで綺麗にね、針仕事されて、本当に器用でいらっしゃるのが。はい、じゃあ本日もよろしくお願いします。お願いしま す。さて、菅原さん、はい、この置物はどういった置物なんでしょうか。はい、母が若い頃に求めて、はいはい、でそのままもう母の若い頃が過ぎて着なくなって。お母様が若い頃にですから、そうですね、もう何年前くらい、50年、ね、80歳に今年なりますので、そうだいぶ前ですね。ですね、はい、でも綺麗なね、可愛いお色が残ってますし、ところどころでまた刺繍が入ってるんですけど、はい、これはそのお母様が買われた時から、ですね、刺繍は私がその20代になって着るようになった時に加えたもので、この着物を着たかったんですけど、その上前とか袖とかにシミが点々とあったので、自分で刺繍をしました。すごい、色も自分で中で選びました。可愛らしいなってい、はい、いや、うまいね。思い出の着物です。可愛いね、刺繍が入って、歌い本の柄なんですけどね、蝶と、あと松と小竹梅が入ってね、配色もとってもいいし、でこれが若い時に着たままでしまったままと。もう20代26、7、8ぐらいの時が最後で、うん、それ以来登場しておりませんで、うん、もう20年近く経ちました。そう。ちなみにその当時はどんな帯を載せてらっしゃったんですか。ですね、今日締めているリバティの下に隠れているとても派手な黄緑色の、うん、ハッスンの帯を合わせて着てました。もうこれとこの帯のワンパターンでこれしかなくて、いいね、でも合うよね。はい、そのセットで着てました。色味は綺麗。はい。で今日はこれにパッと合わす帯を持ちで、ご自身の帯を持ちでないということで、一応安田帯からぴったりの同じ柄の帯がありましたので、ちょっと合わせてみます。これでこっちは織りでね。つまりやん。いやいや、これも古典すぎるやろ。まあ、こういう合わせ技もありです。まあ、ただね、これではもう古典的なんで、相手はもっとブラッシュアップのね、コーディネートをしていこうと思っております。一番手今川です。はい、何度かご紹介しているアゼシャ織の袋帯になります。まあ、こちらのこのベージュの生地の部分がモンシャになって、ここに見えてるグリーンが実はシャーの下で織られてるんですね。シャーと平織りの普通織りになっております。なので、まあこの真ん中の柄が本当に上浮き上がってくるようなデザインというのが特徴になっております。柄は正倉院の旗番の模様になります。色がいい、色の取り合わせがいい。さっきの黒よりね、ちょっと柔らかい感じなので ね、 そうですね、パキッとした色じゃない色だけど、モダンに見えるというもので、どんなものがいいのかなというテーマで弊社の帯の中から探してみました。はい、2番手安田です。まあ可愛い置物なので、お柄は可愛いんですけど、北田よりというさくらんぼの柄です。で地色がちょっと薄々と言いまして、ちょっとクリームにグリーンがかった色なので、可愛い黄色とかではなくてちょっとシックになるかなと。あと各パーツ刺繍ではないんですけど、織物で、ぼかし織りが入っている、手の込んだ帯かなと。でこの辺の葉っぱのところは梅腰といって細い糸で、通常よりも倍の横糸を入れることで、濃淡が奥行きが多く出るという、技法を使ってます。この織りぼかしの技法についてはね、180の YouTube で
折りぼかしを特集した回がありますのでね、ぜひそちらもご覧になってください。バイコシの話が出てきたのは YouTube の動画で初めてですよね。ちょっと立体感が出るんですよね。こっちがふっくら空折りで、こっちはバイコシというね、細かく見ることで立体感と奥行きを出すと。そこの葉っぱの色がこうしっかりグリーンに見えたら立ちすぎるしさ、色合いのこうセージっぽい、こう目立たへんけど引き締める色を上手に選んでるなっていうのがいいなと思って拝見してます。地色はね、ちょっとこう可愛い柄なんですけど落ち着いてるから、ちょっとあの年齢幅も広がりますよね。なんとも言えない色で、うん、本当に素敵です。モダンにアップデートって言ったら正解だよ。軽やかに、はい、これ名古屋です。3本目大葉の急須名古屋を見合わせさせていただきました。ハッスンのあれ卑猥色って言うんですけど、ああいう帯たくさんあったんですよね昔は。であれを入れると可愛い感じになるし、ただちょっとまあご年齢を重ねられてこれからという時はこういうちょっと濃い色でね帯を合わせていただいたら年幅も広がるしということで、この帯を合わせました。で中に使っている地色にそういうちょっと可愛い感じのね色を使っていますんで、この着物のね可愛い雰囲気を壊さない雰囲気にしております。割り付けなのに動きある。割り付け柄っていうのは連続模様ですね。タイルのように柄がつながってこう同じパターンの柄だったり、正解派とか、そうです、はい、一松もしかしね。ただその割り付け模様っていうのはそういう動きがないデザインになっちゃうから、それをですね動きを出すために、うん、手書きの方にようにね変えまして、手書き風にしまして、このマス型を揺らしてる。では三社からの提案が終わりましたけど、菅原さん、ちょっとこれならチャレンジしてみたいかなっていう雰囲気はございましたでしょうか。どれも全部締めてみたいんですが、大葉さんの帯は予想もつかない色が出てきて、うん、これをこの着物に本当に合わせられるのかっていう、ちょっと半信半疑というか好奇心でこれを締めてみたい。タンス着物レスキューというテーマではこれが本当に、はい、ぴったりというのが、多分町の呉服屋さんでもなかなか提案しやれへんようなイメージがあると思うんで、全部お求めいただきたい。小物の解説をお願いします。はい、三宅と帯締めを合わせてみました。帯締めがね、やっぱり帯の上に来るんで、ちょっと帯締めを目立たせるコーディネートですね。以前ね、結んでいただいてたハッスンの卑猥色と言われる黄緑色のね、色を思い出させるようなお色の帯締め、刺繍のね一部お色にも使われてますんで、こういう色で帯締め、そして帯揚げは帯にの紺色に対しての補色ですね、紺に黄色ということで、こういうちょっと小物もね華やかなイメージを残したコーディネートで、着物のね華やかな雰囲気をキープしたコーディネートにさせていただきました。いかがでしたか。はい、作り手の皆様方にお会いできて直接お話を聞けたということがとても勉強になりましたし、楽しい時間でした。ありがとうございました。ありがとうございました。これを機に、ね、ぜひタンスから蘇らせてください。はい、そうします。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、以上京都西陣から、西陣ワイティでした。また来週。このチャンネルでご紹介させていただいた商品についてお問い合わせがございましたら LINE でメッセージください。公式 LINE アカウントのご案内は動画の説明欄に記載されております。お気軽にお問い合わせください。